はいどうも皆さんこんにちは、ミネットです。さあというわけで今回はですね、ちょっと動物の森の公式ツイッターの方で新しい画像と動画が出てきたということで、今回ちょっとそちらを紹介していこうかなと思います。で、動画プラスあとね、気づいた点っていうのもね紹介できたらなと思うのと、あと動画の後半はちょっと雑談やっていけたらなと思います。というわけでやっていきまーっしょい。というわけでですね、まず一番最初に見てもらうのが、スマートフォンのアプリの紹介ですね。新しく出てきました。で、本日ご紹介するのはマイデザイン。32×32 マス16色で自由にデザインを書いて、地面に貼ったり身につけたり、いろんな場面で個性を発揮できるアプリなのも、ちなみにこちらはマイデザインで顔にフェイスペイントを施した写真どもということで、2枚写真が上がっております。まず1枚目の画像から見ていきましょう。こちらになります。右側にベル袋と、上に、家具のマークですね。それを、フェイスペイントした、画像になっているんだけれども、一応ね、これ自体は、もともと海外の方であったんですよね。で、2枚ね、画像が上がっておりまして、1枚目の画像がこちらになるんだけれども、村人ですね。多分、村人の、マイデザインを、そのままフェイスペイントを、つけた場合は、こうなりますよっていう感じですね。普通に、ちょっとホラー系な画像になっておりまして、で2枚目の画像がねこちらになるんですよね。これ多分一番初期の状態から入ってるマイデザインだと思うんだよね。その初期から入ってるマイデザインを顔にフェイスペイントした場合はこうなりますよっていう画像になっております。まあこれをね3つ合体させたらアイランドのマイデザインになると思うんだけれども、まあもともとね海外の方でこういう案内があったんだけれども、今回はですね公式ツイッターの方で案内がありました。で1枚目の画像がベル袋と家具のフェイスペイントになっていて、2枚目の画像がこちらになりますね。スプラトゥーンのインクになっております。こんな表現もできるんですね。まあいろいろなできることが増えたんじゃないかななんて思ったりもしています。例えばおでこの部分に肉とか書いたり、あとちょっと恐怖村要素な感じでこのスプラトゥーンのインクじゃないですけど血のりみたいな感じをつけたりとか、多分いろいろな表現ができるようになるんじゃないかななんて思ったりもしています。でも肉が一番多そうだけどね。今回フェイスペイントが新しく出てきたというお話でした。でもう一個ですね、ちょっとたぬきちからの動画が上がっておりますので、そちらも見ていきましょう。というわけでですね、新しい案内がありました。もう1週間切りましたからね。あつ森発売まで。皆さん、たぬきちさん、ツイッター見てますよ。無人島移住プラン楽しそうですね。ありがとうだも。しずえさんの苦労が身に染みてるだなも。かわいい。これあれですよね。確かこれ LINE の公式スタンプだったんじゃないかな。多分、これ売ってたと思います。私もお手伝いしたいです。またお話聞かせてくださいね。いいだなも。頼りにしてるだなも。移住費サービスしてくださいね。お茶目なしずえさん、超かわいい。イチャイチャしやがって。たぬきちとしずえさん、俺にもしずえさんの LINE 教えてくれよ、たぬきち。まあ、というね、ちょっとお茶目な映像になってるんですけれども、ちょっとね、画像部門とかで、気づいた点っていうのをね、紹介できたらなと思います。で、まず1枚目の画像なんですけれども、こちらになります。集まる動物森のこの前出てきたテレビ CM の最後にですね、ジュンくんが出てきたんですよね。もう、非常に可愛いジュンくんが、ついに出てきてくれたということなんですけれども、上にね、風船が2個飛んでるんですよね。なんか今までのシリーズで風船が2個飛んできたことってなかったから、もしかしたら今作から風船2個出てくるのかもしれません。一応ね4分台に出てくるんですよね。例えば4分14分24分、あと34分44分54分に風船が飛んでくるんですよ、飛び盛りだったら。なんだけど今作はなんか2個同時に飛んでくる可能性も普通にありえそうだなっていうのが気づいた点と、あとジュンくんのね口元ですね、変わりました。これなんで変わったのかよくわかんないんだけど、
これ口元を見てもらったら分かる通り、ジュン君なぜか変わったんですよね。なんでこれ変わったんだろうとか思ってたんだけど、特になんか理由とかはないのかな。本当になんか不思議な気持ちでいます。今のところ多分確認できてるのでジュン君だけなのかな。俺が多分気づいてないだけで他の島民とかも変わってるのかもしれないんですけれども、一応ねなんかリス住民見てた限りではジュン君の口元が変わってるなっていうのが印象的でした。で、次の画像ですね。これちょっとこれあれじゃないですからね、アイスクリームの帽子ですからね。いやでもなんか表現がななんかあれっぽいよな。特に金色のやつとかさあれ身につけたら結構目立ちますよね。もうこんなんも出てくるんだとか思ってちょっと驚きましたっていう画像になっておりまして、いやでもこれ言うたらさ、エイブルシスターズに置かれるわけだもんね。結構驚きですよね。これエイブルシスターズに置かれるのかとかちょっと思ったりもしているわけなんですけれども、最後にですね気づいた点として、タランチュラだね。タランチュラって今まで夏にしか出てこなかったんだけど、南半球か北半球かで選ぶことによって、いやこの前の任天堂ダイレクトでよくよくタランチュラを見てみたら冬に出てきてるんですよね。まああれ自体がさ、ツアーで行ってる場所だからもしかしたら季節に関係なく出てくるのかもしれないんだけど、あれなんでなんだろうなとか思ったりもします。北半球か南半球かを選ぶことによって冬にもタランチュラが出てくるのか、それともタランチュラ自体がもう一年中出てくるようになるのか、もしくはツアーで行った場合出てくるのか、なんか非常にそこら辺謎だなっていう部分になっておりますが、というわけでですね、今回気づいた点の紹介だったんですけれども、最後にですねちょっと雑談していこうかなと思います。グッズ紹介もしながらゆるりとやっていきましょう。というわけでですね、今回紹介させていただくサイトなんですけれども、ホットトピックさんというサイトになっております。ちょっとねこのサイトのグッズ見ながらね雑談して今回の動画を締めたいなと思います。というわけでですね、最初に同梱版の話をしようかなと思うんですけれども、同梱版皆さんどうでしたか？結果そろそろ出てきたかなと思うんですけれども、ぜひぜひね、同梱版、手に入ったのか、無理だったのかっていうのをね、コメントしていただければなと思うんだけれども、まあ一応ね、ビッグカメラさんだけで予約したんですよね。なんかもう他にも色々あったんですけど、ヨドバシカメラさんとか、あとローソンさんとか、あと、まあ上新さんとかエディオンさんとかいろいろなお店でやってたと思うんだけれども、一発賭けに出ようと思って一発賭けに出てビッグカメラさんでだけで予約いたしました。でまあ受かったらラッキー、落選したらまあそういう年なんだろうなみたいな感じで挑んだんですけれども、残念ながらですね私ミネット落選いたしましたということでですね、ちょっとかなり倍率高かったんじゃないかなと思ったりしています。なんかね、ツタヤさんとかだったら一応先着順っていうところもあったみたいなんですけど、店舗によってはビッグカメラさんのねウェブサイトの方で抽選予約したんですが、残念ながら落選いたしました。で他それ落選してからやろうかなと思ったんだけど、まあもうこれ以上やるのもなと思ってやめときました。で一応ねアマゾンさんの方でも今とんでもない数が転売されてるわけなんですけれども、一応ねそのアマゾンさんの方でもたまに入荷されて出てくるケースがあるらしいです。俺もまだ見てないんだけど、それ入荷されたのを見て購入できたっていうのをツイッターで確認していますので、本当に落選した方アマゾンさんの方でちょっと貼ってもいいんじゃないかなと思ったりもしています。まあ今回のね同梱版に関してなんですけれども、数量限定ではなくってこれからも入荷されるということでしたので、皆さんね転売からは購入せずにぜひぜひ新しく入荷されるのを待っていただければなと思います。僕もねちょっと新しく入荷されるのを待とうかなと思っておりますが、というわけでですね、ちょっとグッズ紹介やっていきましょう。実はね、なんかこれとは別にめちゃくちゃいいグッズ見つけたんですけど、そのサイトを忘れてしまいまして、ちょっと今回はこのホットトピックさんだけの紹介をしていこうかなと思います。なんかね、集まれ動物の森に向けて、たくさん、グッズが出てきてたんですよ、海外の方で。なんか日本の方ではね、そんなに、グッズっていうのは出てきてないんですが、海外の方でたくさん出てきております。これが T シャツ、新しい多分 T シャツになっていて、集まれ動物の森の T シャツが続々と出てきております。これあれですね、つぶきち豆吉と
あとタヌキチのやつになっていて、海外ってね結構サイズが大きかったりするので、購入するときは自分のいつも買ってるサイズの1個下のサイズを購入してもいいんじゃないかなと思ったりもしています。でこれもあれですね、新しい画像が貼ってある、T シャツになってるんだけど、周りあれなんだね、島民がたくさんいるんですね。あ、島民かさ、住民か、どっちなんだろうね。なんかどっちかわかんなくない？俺、島民なのかなって思ってたんだけど、普通にこの前テレビ CM で住民編って書いてあって、住民でもいいんだとか思って、どっちでも良さそうな気もしますけどね。なんとなく住民の方がやっぱり呼び慣れてるから住民って呼びがちなんだけど、やっぱり島に行くから島民の方がいいんかなとか思ってたんだけどね。これ良くない？ケケライダー、ケケスライダー、トタケケのやつめっちゃ可愛くないですか？このパーカー、こんなんもあるんだ。俺これまだ見たことなかったな。いろいろ出てきたんですよね。ここら辺は前から出てきていたんだけれども、新しくですね。あ、でもここら辺まだ見たことなかったかもしれない。いろいろ出てきてる。このホットトピックさんの動物の森のグッズ率ってすごいんですよ。ここまである。ここまでかな。一番下行ったらこっち側に行くと、あ、一応こっち側もあるんだ。あ、でもこれは前見たことあるな。色違いとかがたくさん売られてると言ったところでしょうか。あ、ここら辺は前紹介させていただいたことがありますね。1個目はどうなんだろう。あ、1個目のところめちゃくちゃ可愛いですね。あ、こんなも売られてるんだ。へえ、これが海外のグッズになっております。海外結構ねグッズ普通に対しての情熱がすごくって、なんかこういうのもたくさん出てきておりますので、ぜひぜひ興味ある方はチェックしてみてください。で、ね、一番くじの詳細が出てきました。こちらですね。ちょっと話変わるんですけれども、一番くじ集まれ動物の森ですね。発売日が、もともと3月の21日から、開始予定だったんですけれども、ちょっとね、ウイルスの影響もあって、入荷が遅れてるということだったんですが、5月の16日より、発売予定ということです。まあ、まだ予定なので、5月の16日っていうわけではないと思うんですけれども、まあ、この日を目安に考えていただければなと思います。で、取り扱い店ですね、任天堂東京が新しく追加されました。イトーヨーカドーと今までってセブンイレブンさんが、主に出されてたんですけれども、今回からですね、任天堂東京さんの方でも出されるということです。で、追記がいろいろ載っておりますが、時期未定と書いてあったけど、5月の16日に変更しましたっていうのが、新しく更新された内容になっております。まあ、楽しみにしていた方たくさんいらっしゃるかなと思いますし、僕もね、一番くじ回しに行こうかなと思ってたんですけれども、まあ、5月の16日ということで、まあ、決まってよかったかなという感じです。で、賞なんですけれども、こちらになっております。つぶきちもめきちのティッシュケース。これ欲しくない？なんか A 賞。まだね、画像が出てきてないんだよな。なんかね、一応お店に行ったら、イトーヨーカドーさんとかのお店に、なんか置かれてたよ、みたいなことは聞いたことあるんだけど、画像自体はね、まだ見たことがなくって、一応もしかしたら、画像出てきてるのかもしれません。のんびり気ままなレジャーラグ。少し大きな保冷バッグ。これいいね。C 賞普通に欲しくない？レジャー気分なクリアボトル。で、クリアなスライダー付きポーチ。で、F 賞が重ねて収納マグカップ。で、G 賞がデザインタオル。で、ラストワン賞がみんな集まれミニテーブル。で、あとダブルチャンスキャンペーンを実施予定ということです。ダブルチャンスキャンペーンがね、すごい倍率なんですよね。俺もなんかダブルチャンスキャンペーンを何回回したんだろうな、去年。確かなんか30回か40回か忘れたけど、それぐらい回したんですけど、1回も当たらなくって、多分これ全国で50個とかしかないんですよね。だからもう一県に一人当たればいいかなぐらいの感覚なんで、なんか去年めちゃくちゃ倍率高かった記憶があります。これ当たった人本当にいるのかなぐらいの少なさだったことを覚えているわけなんですけれども、今年はね、どうなるのか非常に楽しみかなと思います。というわけで今回はですね、ちょっと公式ツイッターの方で新しい案内がありましたよというお話と、ちょっと画像紹介させていただいたのと雑談動画でした。またね、新しい情報が出次第紹介していけたらなと思います。というわけで今回はこの辺でおっときましょう。じゃあな。